ご紹介しましょう。 D ソウルシスター、レッツゴー。
ます。 T ソルシスターででっかい拍手。さあそうしましたら続いて登場するはフロムダウニー&ジーザブーティーからノリクラス。スタジオ ID 毎週火曜日19時